ユーレカ帝国を出て早数年、パト様やメリア様の情報は一切入らず、本来の性能なら問題なく見つけることも可能だっただろう。うちの出力飛ばしたって聞いたから次はどんなよそ者だったかと思えば、条件絞れば大したこともないな。もともと出力は外視鏡と視鏡どもの総まとめの二重指名だったからな。元出力には視鏡の長をやってもらうとするわ。どこだと外視鏡の壁も下がるし、どうせ悪魔にすがるほど弱くもねえだろ。外視鏡やるときは指摘持ってろ、命令な。こんななんでもない星に。まだ出力もくらいも存在しないのに最上級神の私を倒す者がいるなんて。今はあのレクテに力を抑制されている。このステッキを持っている間だけレクテが許した力量のみ扱うことが可能。だがオーラ性質が強制的に魔族系統に変更される。今私は自力でユーレカ帝国に帰れない。ならばパト様を見つける。もしくは見つけてもらう。恥ずかしい話だけどそうでもしないと私がこの組織から抜け出すことは困難だわ。名前にわざわざ、ユーレカ、を追加して世界的に宣伝している。お願いだから私のメッセージを理解できる人、どうか私の前に現れて。今日は24日、明日は25日、私のデスペナが終わるのは26日、こう考えると東京異変から数日経つのね、時間って本当止まらない。冷静になると考えてしまう、私の行動はきっと無駄なんだって、少なくともパトに関する情報は得られないんじゃないかって。結果お姉ちゃんだってわかってる。そもそもソフィアさんやカナの情報を得てからでも遅くはなかった。だけど黙って待つのは嫌だった。だからきっと冷静であっても私はきっとどこかには行ってる。だからこそ、収穫なしで帰りたくない。パトのことじゃなくても、今後や真実に迫る情報を得られれば未来で役に立つかもしれないのだから。ずっと考え事をしてるわねあの子。他人のためにここまで動くなんて私からしたら意味がわからない。度が過ぎてるようにも見える。でも逆に羨ましい。そこまで大切に思える人がいるのだから、それはきっと最も美しくて、最もいびつなものなんでしょうね。私がこの子を選んだのは、誰よりも余裕がなくて必死だったから、だけどその姿に一番感銘を受けた、だから手伝う。救う呼び子とかが私を救ったように、私もその恩を誰かに返す、それで結果が報われるのなら、今はそれでいい。明日またイギリス大聖堂、色欲大視聴リフレット。今日はあまりの出来事に衛星感を使いそびれたけど、次こそは情報を得てやる。結果もまだデスペナでまともに戦えない。私がしっかり結果を守ってあげないと、私はお姉ちゃんで結果は私の大事な妹なんだから。絶対に守りきってみせる。へえ、確かに思ったより綺麗だし、空気も悪くない?悪神教の拠点と言われてもちょっと疑いたくなるわね。あの子は大丈夫かしら?まあ、聞く限り主教同士の殺生は禁止らしいし、監禁されることはあれど、消されることはないんじゃない?物騒ね、助けなんて無理よ、本当。初めて来たけどすごいわね。外見で大聖堂って感じだったけど中身はもう街じゃない?多分悪神教たちのようだろうけど。人の気配がない。噂は本当だったのね。元出力派閥が大半を占めていた大聖堂所属の教徒は今の大主教に嫌気がさして大半が出て行って元出力大主教の元に向かったって話。元出力の派閥は確か。そうだ、集団派閥。何かと集団行動を強いたり、将来性を見て家族を狙って長期的な一族悪神教化をしていた。木で言うと根っこを狙った派閥。そうだ、そこから数年前から聞いたことない本件派が名を挙げ出したんだ。根を張っている環境はどうしようもできないからチーフとより多くコミュニケーションを行い互いに助け合っていって、地域貢献型。路線変更としては賢いわね。なにせ現段階で地域は悪神教との一家が多い。それを地域貢献にすれば需要も維持できる。けど、集団派閥で色思いしていた主張はよくは考えないでしょうね。上納品制度、胸くそ悪い話だと一家の子供に宗教的思考を植え付けるためにって。そこから先は考えたくもない。ぐらい部屋、だけど多分ここが大主張が主張に教えようと不教団、あまり使用された感じはないってことは、今大聖堂に主張はいないってこと。いらっしゃい、探し物は私かしら。色欲大主張様、見ない顔ね。って言っても穏健派に所属する主張の子は全員いなくなったんだけどね。ここが、情報を聞き出すにはここしかない。私は穏健派の雰囲気を見学したかったのですが、何か起きたのでしょうか。もともと穏健派は主教より教徒の数が一番多い派閥でね。それでも4人、最近だと5人くらいはいてくれたのよ。37主教スラリエット、38主教ディル、39主教マルテロ、52主教シアーネ。最近だと33主教のラディウスも加わったんだけどね。
シアーネ市長の東京での悪事、そして続いて33市長ラディウスの東京での大規模事件、これで残り3人の子が去ってしまったの、仕方ないことだけどね。ここまでことを起こして信頼性がないと思うけど、穏健派はどうかしら、少なくとも私から悪事の強要は一切しない、安全で京都と共に平和な道を歩みたいならこの派閥はすごく合うと思うの。お一つよろしいでしょうか。では東京での件は色欲大市長の意図するものではなかったのですか。決してありえません。貢献することはあれど一般人に迷惑をかける行為は許しません。私の教えは、京都や京都以外でも等しく救いなさい。悪魔様から得た力を分け隔てなく多くの者に恵みなさい。それがあなたが多くの人に愛され、尊敬される道となる。二人は私の教えに反しています。残り三人も私の教えに疑問を感じ抜けてしまった。演技かもしれない。だけど状況を見るに信憑性は高そう。ならうまくいけば敵なしで結果勝つと合わせるように誘導できるかもしれない。少し私のお話をいいですか。あの子と別れて1時間ね。どう思う？どうもできないでしょ。でも3時間過ぎてもアクションがなければホテルで待機。そういう約束だからね。あと2時間は時間を潰すしかないわ。それもだけど。わかってる。ここは敵地よ。あの子はいわば人質。それをわざわざ敵に返してるのよ。仲間のふりをして逃げる作戦だって可能性もあるでしょ。なんなら私たちという敵勢力の情報を売って評価を上げようとか。まあ、信頼も別にあるわけじゃないしね。疑う方が普通よね。せっかはあの子のこと信用してるの。勘ではね。だけど裏切ったら容赦なく首を切る。感覚で信用するっていうのはそういうことだよ。この子はちょっとメリアさんに似てきたわね。考え方の問題かしら。もともとは情がある子だから、情を持つまでに数段階の評価を用意している感じ。敵なら容赦なく切る。そこにはきっと一寸のためらいもない。実際の戦場になれば一番心強いけど、一番相手にしたくないわね。おい、あれ聖女様じゃないか。本当だ、なんかこっちに来てない。さて、父と出るか京と出るか。京だったら月下お姉ちゃんだけでも逃げてね。馬鹿言わないの。今は私の方が戦えるのだからあなたが逃げなさい。聖女様だ、近くで見ると同じ女性でもここまで違うなんて。あの二人で間違いないわね、ムーナ。はい、間違いありません。なるほど、一発でわかったわ。あれ、神ね、悪魔とは一番程遠い存在。月下お姉ちゃんが感じた違和感の正体はこれね。しかも今の私たちとは格が数段も違う。なるほど、私が万全の状態ですごく好条件と幸運でやっと勝率1割、それ以外だと0ね。あなたでしたか。そしてお隣の方はご姉妹ですか。すごく似ていらっしゃる。私は悪神教色欲大市長リフレット、ロゼデイス、エウレカと申します。お見知りおきを。せっか、本名はダメよ。ちゃんと覚えてるかしら。私はスノー、フラワー、スノーと呼んでください。あれ、横の人は山田花子でしたけどご姉妹ではありませんでしたか。それ偽名です。本名はムーン、フラワーです。ムーンさんとスノーさん、大体の要件はこの子から聞きました。お話を聞きましょう。そして私がその悩む道に兆しを与えましょう。今回は市長の子を助けてくれた褒美です。どうぞ奥へ、私はあなたたちを歓迎しますよ。なんでわらわは入ったらいかんのじゃ。あのね、ここに入るのもお金かかるのよ。しかもそんなに安くないわけでね。わかる。お金の問題じゃないじゃろ。わらわだって月下の隣で見聞きしたいのじゃよ。別に私の中にいても同じことできるでしょ。使える機能があるならそっち使ってよ。お金は有限なのよ。あと残高少ないから最悪日本に帰れなくなる。わかったのじゃ。ならわらわが人稼ぎしてくるのじゃ。日当のバイトをすればどうにかなるのじゃ。いいの、月下お姉ちゃん。本当にお金ないし、席がいても別に何かの足しになるわけじゃないし、いいんじゃない。席って働けるの。のじゃー、のじゃー、のじゃー、のじゃー。取り出し、綺麗などんぐりでも見つけてくるんじゃない。ご視聴ありがとうございました。動画は楽しんでくれましたか？くれましたか？気に入ってくれた人はチャンネル登録してね。してくれたら嬉しいな。私はもうしてるわ。次も気になりますしね。過去の動画は再生リストで確認できますよ。しっかりまとまってるから見たい動画がすぐに見つかります。それはぜひ見ないとね。見てねー。次の動画までお別れですね。また次の動画で会いましょう。約束ですよ。それじゃあ次回もお楽しみにー。